はい、皆さんこんにちは。今日は「お母さんと一緒の夢色ワルツ」の大輔お兄さん、たくみお姉さんバージョンについてですね。作詞作曲は猪野友さんとなっていますね。実はこの歌、私事なんですが、大輔お兄さんとたくみお姉さんの歌、大人になってから「お母さんと一緒」を聞き出したのが、実はこれが月歌だった時なんですよね。赤ちゃんだった子供が見るようになってこれが流されていて、とても静かな感じの番組で、こういう番組なんだなぁという感じで見ていたんですが、その後にだんだんお母さんと一緒にはまっていくという流れになった第1曲なんですね。皆さんもそういう曲はありますか？ぜひともコメントなんかで教えてください。はい、今日は「お母さんと一緒の夢色ワルツ」についてでした。次の動画を楽しみにしていてくださいね。